今日は芽生え4月号ぐんぐんドリルを使ってお勉強してみるよ。さあ、授業開始。ドキンちゃんとバイキンマンの口にイチゴのシールを貼ってみよう。イチゴのシールをえいえい、そりゃ。バイキンマンの口にイチゴが一つ。イチゴ。ドキンちゃんの口にえい、そりゃ。よいしょ。ドキンちゃんの口にイチゴが一つ。次行くよ。えいえい、そりゃ。バイキンマンの口にイチゴが二つ。えい、それ。三つ。さあ、どんどん行こう。四つ。五つ、くるっと回って完成。これはピザだね。おっきいピザと小さいピザ。デカピザとチビピザ。デカピザ、チビピザ、おっきいピザ、小さいピザ。どっちが大きいかな？どっちが小さいかな？こっちのピザが大きいね。次はチョコパン、パンパパン。でかいパン、チビなパン。でかいパン、チビなパン。でかいパンパン、チビなパン。チビチビパンパン、でかパンパン。どっちが小さいかな？おっきいのはこっちのパン。あ、この中にバイキンマンとドキンちゃんが変装しているんだって。一体どこにいるんだろう。探してみよう。メロンパンナちゃん、クリームパンダ、アンパンマン、メロンパンナ、クリームパンダ、アンパンマン。メロンパンナ、クリームパンダ、アンパンマン。メロンパンナ、クリームパンダ、アンパンマン。メロンパン、隣の食パンマンがなんか変と思ったら、アンパンマンの隣のバタコさんもなんか変。そうだね。バイキンマンとドキンちゃんが変装してたんだね。次行くよ。赤ちゃんマンの背比べ。まずはクリームパンダ。どっちの方が背が高いかな？クリームパンダ。赤ちゃんマン。クリームパンダ。赤ちゃんマン。クリームパンダ。赤ちゃんマン。クリームパンダの方が背が大きいね。ミミ先生だったらどっちの方が背が高いかな？赤ちゃんマン、ミミ先生。赤ちゃんマン、ミミ先生。赤ちゃんマン、ミミ先生。先生背が高い。次はカビルンルン。これはどうだろう。カビルンルン。赤ちゃんマン、カビルンルン。これはどうだろう。赤ちゃんマンの方が高いぞ。じゃあ、ドキンちゃんはどうだむむ。これは、ドキンちゃんの方が高いね。食パンマンとドキンちゃんはどうかな？これは、食パンマンはドキンちゃんよりももっと背が高いね。あ、電車があるよ。1両、2両、3両、4両、5両。これで同じ長さだね。これで上の電車が1両長いね。これで上の電車が2両長くなったね。いっぱいお勉強したね。さあ、このマークを押したら他の楽しい動画が見られるよ。いっぱい笑ってね。今日は芽生え4月号ぐんぐんドリルを使ってお勉強してみるよ。さあ、授業開始。ドキンちゃんとバイキンマンの口にイチゴのシールを貼ってみよう。イチゴのシールをえいえい、そりゃ。バイキンマンの口にイチゴが一つ。イチゴ。ドキンちゃんの口にえい、そりゃ。よいしょ。